パワフルモードで。オイルがいいか。オイルがずっと光っとる。オイルはどうやって入れるんだ。オイル静かやな。パワフルモード。エコモード。出ました。エコモード。パワーがない気がするな。じゃあいいわ。溶剤モード。慣れないけど、もうちょっと慣れやな。よし、OK。
ついて回るの。悪くないと思うよ。まだ消えへんけど。消えんねんこれ。まあ悪くないよ。